はい、入れよう。まあでもこれ YouTube 見たらうまい貼り方教えてんだろうな、絶対。見たことある？ない。もう今 YouTube でないもん。分かんないことないよね、多分。そうや。お守り診断はさすがに教えないけどさ。じゃあ俺が引っ張るわ。多分これぐらい引っ張っとかないとダメだ。これでやってみ。はい、まず半分まで入れてみようか。分かった。何がある？ここはめるときに、ここでもう横の幅が決まっちゃうんじゃないかな。決まっちゃうね。そうだね。だからここの時にそこがまっすぐじゃないと俺もちょっと引っ張りながらやらないといけない。そう。ただ決まるね。そうすると最後までシワ寄ってさっきみたいに真ん中でね。